おや客人はナフの将軍だったか。あの悪者、やっぱりここでうちらを待ってた。ここまでだよ元老。恩人様も来ているのですね。焦らずとも身支度が終われば会いに行きますよ。薬王秘伝がうぬぼれるのもうなずける。この剣木は確かに生を作り出す力を持っている。諸君、くれぐれも気を抜かないように。炭鉱殿、私の背中は君に任せた。わかった。
が、この美しき肉体を見よ。豊穣の技、確かにその名に恥じない。これで何ができるか試してみるとしよう。そうだ、泉州に長命をもたらした力で壊滅を与えようではないか。元老め、剣木から奪った力を使っているようだ。諸君はあれら原価の大将、私が奴の肉体を撃とう。気を伺いすぎればさっき抜かれる。誠意を成した。運気必勝。ダンス、戦闘準備。俺には皆を招こう。大言を吐き合って、剣木が生み出したこの尊き体を撃つなど、わらわにとってこの場にいる全員が虫けらに等しいというのに。なのか。剣に憐憫など不要だ。私が指揮しよう。泉州飛翔。私が守る。弱き者のために。薬を飲みましょう。余計な。さあ逃げてみるがよい。鶴ごとき切り落とせばよい。強がりよって。ダンス、戦闘準備。騎兵の出番。高校たる異例よ、我が命に従え。ダンス。かたじけない。余さず返す。吹き飛べ。私が守る。槍先に火を。炎の槍を断ち切れ。元老、その陰謀は泉州必勝。星ほど適したものはない。
宙のすべては壊滅を迎える。豊穣も重視も例外なくな。間に合ったよね。ほんの気持ちよ。気にしないで。助かった。ありがとう。薬を飲みましょう。私が指揮しよう。忌み者を排除する。ランス、戦闘準備。大事に。この賭け、俺には皆を招こう。将軍様はそのビビたる力でこの惨禍をどタンコ殿、あとは任せた。勝利を手にしたと思ったか、元老。お主、不朽の竜の血族か。おお、今さら剣木を守る役目を果たそうと。片付け。運気必勝。弱き者のために。誇りを払え、誕生せい。平気よ。壊滅の懲罰。薬を飲みましょう。助かった。ありがとう。間に合ったよね。ほんの気持ちよ。気にしないで。気をつけるわ。騎兵の出番。高校たる異例よ、我が命に従え。ダンス。邪魔だ。私が守る。槍先に火を。炎の槍を断ち切れ。元老、その陰謀は実現しない。忌み者を排除する。剣に憐憫など不要だ。聖よ、成し遂げ。火の余さず返す。私たちを虫けらと言ったね。元老、虫けらとほぼ互角に戦っている君も絶滅大群の中では初めてなんじゃないか。それはつまり他の絶滅大群にも会ってみたいという意味か。残念だ、お主らにその機会は訪れない。お注射だ。いいや、その技はもう見飽きた。
る異霊よ、我が命に従え。ザン！痛くないでしょ。戦闘準備、難攻不落。まだ足りない。千秋必勝。この剣で送ってやろう。月に無楽を。俺には届かぬ。皆を招こう。すべてを終わらせる。火を卒業。間に合ったよ。ほんの気持ちよ。気にしないで。助かった。ありがとう。弱き者のために。かたじけない。槍先に火を。炎の槍を断ち切れ。この御小杉、純種の矢尻、忌み者を排除する。騎兵の手。高校たる異霊よ、我が命に従え。ザン！私が守る。薬を飲みましょう。間に合ったよ。ほんの気持ちよ。気にしないで。甘さず返せ。この賭け、俺には届か。皆を招こう。私が指揮しよう。大地を割れ。実に惨めで美しい。炎の槍を断ち切れ。全てを終わらせる。次の演目ではお主らをボイドレンジャーに変えてよう。壊滅の力に蝕まれ、ナヌーク様の駒となるがよい。よし、決めた。この傲慢極まりない戦士の将軍からにしよう。将軍様を
ボイドレンジャーに帰ったらラフで再び雷雨が起きるだろうか。そんな壊滅は実に楽しみだ。お主、よくやった遵守の証人だが、失ったのはわらわが作った肉親でしかない。果たしてお主はいつまで持つだろうな。泉州が壊滅する日はすぐ訪れるぞ。さあ、壊滅の寸評やネギオンに次ぐ遵守の復讐は必ずや果たされる。ケイゲン、大丈夫？ああ、なんとかね。相変わらず息が合っているようだ、私たち。元老、恐ろしい敵であった。もし彼女が壊滅の力を私の体内に注ぎ込み、私をボイドレンジャーに変えようとしていなければ、勝敗はどうなっていたかわからないだろう。これも炭鉱殿のおかげだ。君の見事な一撃が、私と緊密につながっていた元老に重傷を負わせ、彼女と剣木の結びつきも断ち切ってくれたんだから。炭鉱が槍であんたを刺したときはびっくりしたんだから。残念ながら壊滅の指令はそう簡単に滅びはしない。だが、しばらくは元老の力も落ちたままとなり、剣木に再び手を出す心配もないはずだ。ただ正確の封印作業にはまだ時間がかかるだろうが。それらのことは普賢殿に任すとしよう。私は眠気が。目を開けて、こんなとこで寝たらダメだよ。ねえ、起きてってば。まだ早いし、どこかへ行く？
い圧。送ってやろう、地上よ来たれ。命よ、おいしげる。ダンス、戦闘準備。お薬の時間よ。余計な。剣に連鞭は不要。余興にはなるか。避難早々。俺には届かぬが、皆を招こう。時間の無駄だ。全て終わらせる。花は咲き散って間に合ったような。あんな気持ちよ、気にしないで。送ってやる。おやすみ。